こんにちは。時計メガネアクセサリーリコードでございます。今日はですね、松下幸之助さんの道を開くを読んで感じたことでございますが、日に三転するっていうちょっとこと書いたとこがありましてですね、そのことについてちょっとお話したいと思います。道を開く馬、私もねちょこちょこ時間あれば見てるんですけどね、その中にですね、日に三転するって、この中にこのように書かれてましてですね、この宇宙に存在するものは全て刻々と動いている。万物流転、昨日の姿はもはやそのまま今日は存在しないし、一瞬一瞬にその姿を変えつつある。まあ、言い換えれば、すなわち日に新たということで、日に新たな生成発展ということがこの宇宙の大原理であるという、まあそうですね、毎日毎日やっぱり変わらなきゃダメなんですよね。私でもね、いつもこうマンネリ化したその考え方っていうのもありますし、そのマンネリ化した行動もやっぱりあれですよね。だから昨日の姿は今日はないっていうことでね、まあ刻々と移り変わって新たな姿が生み出されてくる。そこにまた人間社会の生成発展があるですね。まあともすれば私たちってあれですよね、お互いともすれば変わることに恐れを持ちね、変えることに不安を持つっていうのがまあ人のまあある一面なんですけどね、なんですけど、しかしそれはすでに何かにとらわれた姿であるとね。まあ一点二点は進歩の姿、さらに日に3点よし4点よし、まあ、そこにまた生成発展があると感じるのも一つの見方ではないでしょうか。そうですね、日に日に新たですから、常に新しいものに挑戦することも大事ですしね、また気持ち的にも昨日よりもう一歩ちょっと頑張ってみようとか、まあ、そういう姿もやっぱり大事だと思いますので、まあ、こういうご時世であってもですね、やっぱり日に日に新たに頑張っていきたいと思いますので、どうかよろしくお願い申し上げます。